気にしすぎて疲れちゃう。わかるよ。まあ、みんなそうじゃない？私も気にしすぎて疲れちゃってる時ありました。でもね、答えが見つかったのよ。誰もうちらに興味ないってな、うるさい人たちは言ってくるけど、気にしない。意外とみんな自分の人生にいっぱいいっぱい。好きなように生きていいと思う。わかるよ。100人中100人に好かれたら一番いいんだから。でもさ、そんなことありえないんだから。10人十色と言います。10人の価値観があったら、1人目の人の価値観が5番目の人の価値観からしたらもうありえない価値観かもしれない。何をやってもみんなに言われるのであれば、じゃあ自分を信じて自分なりのやり方でやればいい。でも犯罪とかはダメよ。人を傷つけることはダメですけども、自分のこれは違くないっていう押し付けることをしなければいいと思う。自分の価値観を人に対してね、バンと押し付けなければいいと思うんですよ。自分はこうなんだ。あなたはそうなんだ。そうなんだ。いいね。それぞれいろんな価値観を持ってていいですね。スーって言っていなくなることが一番楽です。ね。それで同じ価値観の人が見つかったらみんなでグループ組んで歌でも出せばいいじゃない。仲良くね、やることがいいと思いますけどもね。